A ちゃんの新コーナー、ここが違うよ、中国、日本。好冷啊！开空调。皆さんもう寒い。暖房つけよう。哦呦，热死了，热死了！开空调，开空调。暑いな、暑い。クーラクーラ。冷热还要分开，这么麻烦。中国だと打開空調、エアコンつけるの一言で一年中使います。